よし、じゃあまずはこの家に入って、よいしょ。ここを閉めて、なんとね、今回1周年を到達しました。ここら辺とかでね、見ているあなた、これは大事件です。今回はそれの総集編として神業をやっていきたいと思います。では皆さんご視聴よろしくお願いします。そこ窓から見てくださいね。はい、というわけで、そしてこれを投げて、空中でオッケー、足元破壊。